はい、どうも山田キラです。今回の動画ですね、先ほどニコンさんからね発表のありました Z9 のファームウェア 2.00 のね公開に先立ちまして、私の方からは特に動画機能をね中心にご紹介をしていきたいと思います。今回のね動画に関してはニコンイメージングジャパンさんからご依頼をねいただきまして動画を作っております。はい、でまずはねこちらにね、ファームウェア、まだね開発中のファームウェアにはなるんですけど、最新のねファームウェアが入った、Z9 が手元にあります。はい、でまだねこれ開発中のファームウェアになりますので、まあ、実際ねリリースされたファームウェアとね、まあ、異なる点があるかもしれないので、ね、まあ、そこだけねまずはご了承ください。はい、でですねちょっとね今回のファームウェアのアップデートは、まあ、かなり大型のねアップデートとなっておりますので、動画がね、まあ、長くなるかと思いますので、ちょっとねこちらに目次を出しておきたいと思います。必要に応じて、まあ、飛ばしてねご確認いただけたらなというふうに思います。ではね早速ご紹介をねしていきたいと思いますけど、はい、まずはねなんといっても 8.3K60P の N ロー、はい、来ました。はい、で 8K60P とはね、まあ、言っていたんですが 8.3K というところがね、まあ、ポイントにはなるんですけど、まあ、これはですね 8K の DCI のね規格にもね、まあ、対応できるように 8.3K を、まあ、搭載しているということで、DCI に関してはちょっとね、通常のね 8K よりも横長に、まあ、なってるんですよね。そういったところも含めて対応できるようによくね、まあ、考えられた記録サイズに、ね、まあ、なっています。はい、でね、8.3K だけじゃなくってめちゃくちゃね撮れる幅がありまして、まずね一覧を見ていただくと、まあ、こんな感じになります。はい、で合わせてですねプロレズローもね、まあ、撮れるようになっていまして、プロレズローに関してはですね 4.1K からになっています。 4.1K の 60P が撮れるようになっています。はい、でこれも同じように、まあ、DCI の、ね、まあ、規格に合わせて横幅が、ね、ちょっと長いサイズのものが取れるように考えられて、ね、記録できるようになっています。はい、あとねもう一つね嬉しいところが 4K60P が 8K の、ね、オーバーサンプリングに、ね、対応したということで、まあ、これまでの、ね、4K に関しては 4K30P までが 8K の、ね、オーバーサンプリングになっていたんですが、今回の、ね、ファームウェアから8K のオーバーサンプリングで 4K60P、50P がね記録できるようになりました。はい、もうこういったところもねよりね綺麗な、まあ、画質を求める方にとってはとても魅力的な機能だと思います。いやー、これはね、まあ、本当に嬉しいし、ちょっとね動画ユーザーにとってもですね、まあ、本当に驚きの内容かと思います。で N ロのね編集に関しては対応できているね、まあ、ソフトが今のところなんですけど、ダヴィンチリゾルブとエディウスが対応しているということになっています。ファイナルカットだとかプレミアプロに関しては、まあ、今後、まあ、対応されるかもしれないですね。はい。で、あとね、注意点としてはですね、エディウスに関しては、記録はね、12ビットになるんですが、ただ、10ビットに落ちてしまうということなので、まあ、そこだけね、ご注意ください。はい、まあ、なので、まあ、今のところねより高画質で編集するとしたら、まあ、ダヴィンチリゾルブの方が、まあ、いいんじゃないかなというふうに思います。でですね、記録サイズの中でいろいろとね、まあ、あるんですけど、 8.3K の 60P はまあちょっとね異次元の世界だと思います。はい、で現実レベルでいくと、まあ私はねやっぱり 4K4.1K で撮ることが、まあ、無難なんじゃないかなというふうに思っています。実際ね 8K60P の編集ね、まあ、してみましたけど、まあ、なかなか重たい、まあなかなかというかちょっとねもう考えられないぐらい重たいですね。私のね使っている MacBook Pro 16インチ M1 Max でもですね、8K60P の動画まともにね再生できないんですよ。はい、まあ、なので 8K60P の、再生できる、
まあ端末と言いますか、まあ、テレビとかもあるかもしれないけど、まあ、なかなかね、まあもうモンスター級のパソコンか、まあ、モンスター級のテレビじゃないと、まあ、再生ね、まあ、難しいんじゃないかなというふうに思います。で一応 YouTube もね 8K60p は対応しているかと思うんですけど、まあ、なかなかあのスムーズなね再生はできないかと思います。はい、まあ、なので 8.3K ね撮れることは、まあ、すごくねメリットはあるかとは思うんですが、私のねおすすめは 4K60p であっても 8K のねオーバーサンプリングになりますので、そういう使い方の方が編集もしやすくて扱いもね、まあ、しやすいんじゃないかなというふうに思いました。であと、FX でのねフォーマットはそんな感じになるんですけど、DX フォーマット、まあ、DX クロップ、APS-C クロップすれば 5.4K ということに、ねまあ、なりますし、あとさらにですね 120p、100p にすると 2.3 倍の、ね、クロップをすることができますので、これもね嬉しい機能だと思います。はい、まあ、これはねただでは済まさないところが、まあ、ニコンですよね。はい、続いてプロレスローに関してでいきますと、 N ローと同じように 4K60p、 厳密に言うと 4.1K の 60p からにはなるんですが、 4.1K の、60p、50p、30p、25p、24p、はい、が撮れます。はい、で、DX にすると 5.4K でも撮れるし、 3.8K の動画がね撮れるようになります。はい、まあ、こういったところもとてもね魅力的だと思いますし、まあ、実際ね、私もあの飛行機ね、まあ、撮りに行った時は結構 2.3 倍クロップね使いましたので、まあそこまでズーム望遠ズームでなくても結構ね 2.3 倍まで行くとかなりね幅広い撮影がねできるかと思います。はい、それではですねダヴィンチリゾルブの N ローのね編集の流れをご紹介していきたいと思います。まずはですね第一条件としてはですね、有料版のダヴィンチリゾルブ、ダヴィンチリゾルブスタジオじゃないと、使えません。はい、であともう一個ね注意点がありまして、ダヴィンチリゾルブの起動前にですねロゼッタを使用して起動するというね、チェック項目がありますので、これにねチェックしていないと NEV ニコンローのねファイルを読み込むことがね、まあ、できませんので、ここねしっかり確認しておいてください。はい、私もね、まあ、散々これどうやってファイル読むんだろうってね、まあ、悩んだんですけど、このねチェック項目一つで読み込めないので、必ずねロゼッタにチェックをしておいてください。はい、でそうしますと、まあ、しっかりね、N ローのねファイルも読み込めるようになりますので、まあ、そういった形でね、編集するようにしてください。はい、であと、嬉しい機能としてですね N ローを取りながらフル HD のね画質で、プロ機種を取ってくれるようになっています。はい、まあ、なので、プロ機種のねデータを使って編集を行って、まあ、サクサクの状態でカット編集、まあ、全体のね流れの編集を行って最後に、N ローの、ね、データを入れ替えるっていうことが、まあ、できますので、そういう形でやれば重たいね編集にもならないですし、まあ、スムーズかと思います。はい、まあ、ただ8K のね編集、 8K60p の編集ねめちゃくちゃ重たいので、結局ね書き出しにすごく時間かかります。はい、私の場合でいくと、まあこれ開発中だからかもしれないんですけど、まあ、10時間ほどね書き出しにかかりましたので、作例をね1本上げていますけど、和歌山のねマリーナシティの動画をねアップしていますので、そちらが 8.3K の 60p で撮った映像にね、まあ、なりますので、まあ、そちらね、まあ、簡単にカット編集してつないだぐらいのね、ものにはなりますけど、ぜひですね、まあ、どういった映像になっているかチェックしてみてください。はい、であとロー動画っていうのはですね、まあ、いろいろとね機能が解除されてます。まあ、例えば、まあ、歪み補正だとか、
あとは周辺原稿の部分だとか、高感度ノイズ低減だとか、まあそういったね機能が解除されてますので、編集の中でね、まあ、それを、まあ、する必要があります。はい、まあ、実際ね、まあ、私も撮った中でで言うと 2420mm の、ね、レンズを使って撮影しましたけど、まあ、やっぱりね、歪み補正が解除されているので若干歪んでたので、ダヴィンチリゾルブの、まあ、編集の中で、ちょっと、ね、補正をかけてます。はい、であと、まあ、もちろんね、ノイズ低減の、まあ、処理、ノイズリダクションも、まあ、しなきゃいけないですし、あとはちょっとね私が失敗したところでいくと、ビネットをですね、ちょっとあのこの周辺言語のね補正も解除されてるので若干この縁がね暗くなってるんですよ。はい、そこがあの私ねまだそんなにダヴィンチリゾルブね、まあ、慣れてないので、まあ、そこね編集できてないんですけど、多少あのカラコレをしながら調整ね、まあ、しております。そんな形でのね、まあ、作例を挙げてますのでぜひですねご覧ください。はい、続いてですね、まあもう本当にいろいろあるんですけど、まずは一つ目、赤枠表示ですね。はい、まあこれはね、やっぱり逆レックとかね、まあする心配があったりとか、あとね今こうやって撮ってますけど、一応赤いマークのレック表示はね、まああるんですが、まあやっぱりね撮ってるよって感じが出るのは赤枠表示かと思いますので、まあそれはねすごく良かったなというふうに思います。はい。あとはね、動画情報の、まあ、表示がね、できるようになってまして、i メニューからですね、動画情報のね、一覧が、まあ、出せるようになりました。はい。で、合わせて、片液晶の部分にも、動画のね、記録サイズとフレームレートがね、出るようになりましたので、まあ、そういった形で、まあ、あとね、どれぐらい撮れるのかっていうのも、まあ、見れますし、何で撮ってるかっていうのもね、まあ、わかるようになりましたので、とてもね、ここもね、ありがたい機能だなというふうに思いました。で、記録中のね、ズーム、まあ、拡大ですね。はい。まあ、これが 50%、等倍、200% とあるかと思うんですけど、はい。まあ、これもできるようになっています。はい。で、ただ、私が触っていく中で気づいたのが、ローはね、多分できないと思います。はい。まあ、なので、通常の10ビットでね、まあ、撮っているときは、拡大ね、まあ、できるかと思うんですが、ここはちょっとリリースされるね、ファームウェアで変わってくるかもしれないんですけど、まあ、そんなね、まあ、状態でした。あとね、まあ、私はね、そんなに使ってはないんですけど、ウェーブフォームの表示の、まあ、カスタマイズがね、できるようになりました。まあ、小さいタイプと大型のね、ウェーブフォームが出せるようになりましたので、しっかりね、明るさを確認したい方は、まあ、とてもね、便利な機能になっているんじゃないかなというふうに思います。あとね、これですよ。カスタムワイドエリアエイプ。はい。で、私は今、このね、顔のワイドエリアエイプで、顔ね、囲ってるんですよ。でも、ちょっとね、これが外れてしまうと、すぐに後ろ行ってしまうんですよ。で、まあ、この高さでエイプね、聞くようにしたいなっていうふうにも思うんですが、まあ、これまではね、これだけしか、これぐらいのサイズ?これぐらいのサイズしか、まあ、なかったんですけど、まあ、それをね、まあ、カスタムできるようになりました。はい。これは動画だけに限らず、写真の方がね、より幅広くカスタムね、できるようになってますので、それもね、活用するといいかと思います。反応するね、場所をね、選べるようになりますので、これはね、私結構便利な機能かなというふうに思いました。はい、ちょっとね動画はあまりね、選ぶ範囲が、まあ、ないんですけど、まあでもね、これまでよりもかなり格段にね、便利になったんじゃないかなというふうに思います。あとはですね、私もね、まあ、気になっていたところにはなるんですけど、これからね夏に向けて気温がね上がってくるかと思いますけど、そのね長時間撮影の自動電源オフのね温度条件の拡張がねできるようになりました。はい、まあ、ここはね、ちょっと使ってみないと何とも言えないんですけど、もう止めたくないよっていう方はですね、まあ高いね、まあ設定する方がいいかと思います。はい。私もね、まあ案件がありますので、まあ高いね、しておこうかなというふうに思っています。で、続いてですね、M モードでの ISO 感度のですね、ステップ幅の拡張ができるようになりました。はい。まあこれはですね、ISO 感度の数値のね、変化が細かくできるようになったということになります。はい、まあ私はまあそんなに使わないかなとは思ってはいますけど、まあただね結構シビアに、ね、
調節したいっていう方も、まあ、おられるかと思いますので、まあ、これはこれでね、また便利な機能かなというふうに思います。あとは、AF オンのね、まあ、高速が追加された機能だったりとか、私がね、面白いなって思った機能が、シャッタースピードが写真とね、同じように長時間にね、することができるようになりました。まあ、通常ね、動画っていうのは、フレームレートのね、倍数というふうにね、まあ、されてますけど、まあ、私の場合はね、30p で撮ってる場合っていうのは、シャッタースピード30分の1だとか、まあ、60分の1にね、まあ、するんですけど、それよりも、ガンガン下げられるんですよ。まあ、例えば、シャッタースピードね、8分の1とかにもできるっていうことにね、まあ、なりますので、まあ、どういったね、まあ、現象になるかと言いますと、まあ、要は、これ、もうブラーがめちゃくちゃかかるような状態になりますので、まあ、かなりね、面白い映像を撮ることができるんじゃないかなというふうに思います。まあ、単純にね、まあ、走った残像が、まあ、残ったりだとか、あとはね、車のヘッドライトのね、残像が残った映像が撮れたりだとか、まあ、本当にね、面白い機能だと思います。ちょっとね、これもね、またチェックしてみたいと思います。あとはね、まあ、細かい機能だとか、修正ポイントもね、まあ、されているかと思いますので、ぜひですね、まあ、公開された内容をご確認ください。はい。で、ここからはですね、写真性能について一部ね、ご紹介をしていきたいと思います。まずね、一つ目が、プリキャプチャー機能ということで、シャッターをね、まあ、切る前からですね、半押しの状態からね、記録するというものにね、まあ、なってまして、決定的瞬間を取り逃す確率がね、まあ、減る機能かなといったところですかね。まあ、これはこれでね、ありがたい機能ですよね。で、AF 性能ね、まあ、強化というところで、ワイドエリア AF のね、カスタムができるようになったといったところで、これはね、まあ、動画と同じように、できるようになってはいるんですけど、写真の方がね、たくさん、まあ、幅広いね、カスタムができるようになってますので、とてもね、便利かと思います。まあ、私はね、あまり使わないんですけど、フォーカス位置の記憶をね、複数ね、まあ、できるようになっていたりだとか、あとはフォーカスポイントのね、移動速度の変更がね、まあ、できるようになっていたりだとか、これもね、やってみたい機能なんですけど、比較動合成機能がね、まあ、追加されてまして、よくね、まあ、使われる場面でいくと、スポーツのね、まあ、軌道をこうね、記録した写真が、まあ、撮れたりだとか、はい、私もね、まあ、何で使おうかなって考えてはいるんですけど、まあ、そういったね、まあ、機能が、カメラ内でできると。いうことなので、とてもね、面白そうですよね。はい。いやー、まあ、多すぎるんですけど、EVF のね、フレームレートがね、120p になったりとか、あと、ファインダーのね、明るさが、ロー1、ロー2がね、まあ、追加されていたりだとか、ホワイトバランスのね、色温度の設定が、まあ、こと細かくね、まあ、できるようになっていたりだとか、本当にね、いろんな機能満載の、今回のね、ファームウェア 2.00 になりますので、まあ本当にね、20日が楽しみですよね。で、あとね、合わせてなんですけど、今回のね、ファームウェアのアップデートにあたって、NX スタジオも Z9 の最新ファームウェアのね、アップデートに対応した NX スタジオがね、まあ、公開されるかと思いますので、まあ、そちらを使わないと、ロー現像のね、まあ、データがね、読み込めなくなりますので、そこもね、合わせてアップデートするようにしてください。はい。ということでですね、まあ、駆け足でお話ね、まあ、させていただきましたけど、いや、これはね、まあ、本当に半端ない。うん、なんて言うんでしょう、もう本当にね、この Z9 のね、動画性能は、まあ、本当にこう、時代の先を行ってるというか、いや、まあ、結構ね、他のメーカーさんがやってないことを、まあ、さらにね、つぎ込んできたといったところで、まあ、特にね、内部記録で 8.3K60p ができるっていうところも、まあ、本当にね、まあ、すごいですし、同時にプロ棋士もね、撮ってくれるっていうところも、ポイントがね、まあ、高いですし、で、プロレスローもね、まあ、使えるし、こんなね、完璧な動画機ないんじゃないかなというふうに思います。はい。いやー、まあ、本当にね、嬉しい。もう本当にね、泣くほど嬉しいです。はい。引き続きね、Z9 もさらにね、アップデートしていくかと思いますので、ぜひね、楽しみにしておきましょう。はい、ということでですね、最後までご視聴ありがとうございました。またね、次回この動画もご覧いただけたらなというふうに思います。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。